皆さんこんにちは。日本の経済アナリスト、エコノミスト、タレント業をたしなむ教授、またオタクとしてもよく知られている森拓こと森永卓郎さん。朗らかな笑顔や穏やかな口調が印象的ですよね。そんな森永さんに不穏なニュースが飛び込んできました。それはがんがステージ4に突入していたというものです。今回はこの件について詳しく紹介するとともに、意外と知られていない地獄の経験について徹底的に紹介します。もしかしたら皆さんが知らない一面が隠されているかもしれないので、ぜひ最後までご視聴ください。まずは簡単に森永さんについて紹介させていただきます。森永さんは東京生まれで、1980年に東大経済学部を卒業して日本専売公社に入社。その後三井情報総研、三和総研などを経て2006年に独協大教授に就任。経済アナリストの肩書きで安倍晋三総理のアベノミクスを弱者切り捨てと批判。2003年に出版した年収300万円時代を生き抜く、経済学給料半減が現実化する社会で豊かなライフスタイルを確立するは200万部以上のベストセラーになり、森永さんは5億円以上の印税を手に入れたと言われています。テレビラジオで政府の経済政策を厳しく批判、難しい経済問題を優しく解説する一方で、ツッコミどころ満載の愛嬌たっぷりのキャラクターで、お茶の間にも森拓の愛称で親しまれています。また食玩やアニメ美少女のフィギュア、有名人のサイン入り名刺、携帯電話ストラップ、テレビ局のノベルティの時計、グリコのおまけ、おもちゃの缶詰、ライター、指人形など収集マニアとして知られている人物です。自宅のある埼玉県所沢市内にコレクション約10万点を展示する B 宝館をオープンしていることはご存知だったでしょうか。 B 宝館の今後については、次男が継ぐことが決まっている、 DNA がうまいこと分かれて次男はオタクや IT を継いでいると話していました。では森永さんが明かしたがんの進行状況について紹介します。12月27日に森永さんがレギュラー出演する日本放送柿花正あなたとハッピー、月曜から木曜午前8時にて、自身がステージ4の膵臓がんであることを森永さんは明かしました。森永さんは11月に人間ドックを受けて影がありました。結論から言うと膵臓がんでステージ4です。今日から抗がん剤治療を受けます。当面は普通に仕事をします。先行きがわからないので、新規の仕事はご迷惑をかけちゃうかもしれないのでやりません、と通院しながら抗がん剤治療を受けることを明かしました。月曜から水曜のレギュラーコメンテーターを務める同番組出演はこの日で年内最後でしたが、来年以降について仕事だと思ってないので続けます、笑い、 97% の確率でハゲますが、もともとハゲてるので大丈夫、基本的には戦いますので、岸田政権とも戦い、増税クソメガネでテレビを下ろされているので今のところ全然大丈夫、抗がん剤注入のために体にポートを埋め込んでいるのでサイボーグになった気持ち、と笑い、継続する意思を表明しました。パーソナリティの柿花さんはネットニュースになったり心配もあるでしょうが、この番組を聞いていれば元気にしてるかもしれない、同じ病気の人に励みになれば、アシスタントの那須恵理子は同じ病気の人もいますし、とそれぞれ森永さんを励ましていました。柿花さんが森永さんを励ますために森拓歌謡祭をやる計画があると話すと、森永さんは昨日東が引退したと、年内で芸能活動から引退するスマイルアップ元ジャニーズ事務所のラストステージを挙げて、とりあえずは少年隊の仮面舞踏会からと
ポスト東山紀之に名乗りを上げました。その後は普段と変わりなく経済問題の解説を行い、番組は穏やかに終了しました。がんステージ4ということで、とても心配になりましたが、今のところ元気なようで安心ですね。このようにがんが進行しても元気な姿を見せる森永さんですが、過去に地獄の経験を味わったことがあることを漏らしています。それは父の相続に関する問題でした。今からこの件に関して森永さんご自身が語った言葉そのままで紹介したいと思います。大正生まれの父は昔かたぎの男で、家のことはすべて母任せ、靴下さえ母に履かせてもらっていました。そんな父を残して2000年に母が74歳で急逝。生活能力がない父を放っておくわけにはいきませんでした。弟と相談した末、埼玉県所沢市の我が家で引き取ることに。振り返るとこの同居がその後に続く介護と相続地獄の始まりでした。父が所有する都内のマンションはそのまま残していたので、父は私たちと同居後も時々そちらに帰って気ままに暮らしていたんです。しかし2006年に脳出血で倒れて左半身不随に、我が家での介護が始まり、私の妻が付きっきりで世話をしました。私はといえばテレビ出演や講演などで忙しく、平日は都心の事務所に寝泊まり、介護の苦労を語る資格はありません。その後父は癌を患い、最終的には介護施設に入居して11年に85歳で亡くなりました。我が家に引っ越してきてからの父の生活費は全て私が払っていました。介護施設の費用は当初は父の口座から引き落としていたものの、毎月30万円以上はしますから、すぐに底をついた。父に他に預金はないの？と聞いたところ、たくさんあるけど銀行名も通帳のありかもわからねえと。父は頭はしっかりしていた。おそらく通帳などの管理は母任せで関心がなかったのでしょう。挙句、拓郎お前稼いでんだからとりあえず払っといてくれ。確かにその頃、私は著書が売れていたため、介護施設の費用を払い続けることができた。でも、これが大きな間違いでした。もう一つの失敗は貸金庫。父は銀行の貸金庫を利用していたので、半身不随になってから、息子の私が代理で金庫を開けられるように手続きをしたのです。この時、中身を確認しなかったのが痛恨のミス。通帳や印鑑、証券など財産に関するものは全てそこに入っていると私は信じ込んでいたのです。ところが父の死後、貸金庫を開けて呆然としました。中にあったのは大学の卒業証書や記念写真など思い出の品ばかり。金目のものは戦時中の軍人国債のみでした。特攻隊員だった父にとっては大事なものだったのでしょう。父の金融資産は一体どこにいくらあるのか、貸金庫に手がかりとなるものはなく、私は自力で探さなければならなくなったのです。相続税の申告は相続の開始があったことを知った日の翌日から10ヶ月以内と法律で定められています。期限内に申告しないと脱税で立件される可能性がある。経済アナリストという立場上、それだけは避けたかった。タイムリミットまでに何としても父の財産を調べ上げなければと、相続に向けて怒涛の日々が始まりました。通帳類は実家を探しても出てこなかった。それで紙袋にまとめておいた父宛ての郵便物の中から手がかりを探りました。金融機関や勤め先からの通知を一つずつ開封し、父が取引していた金融機関を調べたのです。その結果、どうやら銀行口座が9つ、証券会社の口座が2つあることが分かりました。しかし、銀行に行って、父の口座があるはずだから、確認してほしいと頼んだところ、お父さんが生まれてから、亡くなるまでの全ての居住地で、戸籍謄本を取り寄せてください、と言われたのです。新聞記者だった父は、転勤で全国のあちこちに住んでいた。そのすべての役所に出向くのは大変。
各自治体に電話で問い合わせたら、役所に申請書を出せば郵送してくれるとのこと。とはいえ、郵便でやり取りしていると時間がかかってしまうので、近郊の役所にはできる限り足を運びました。ところが、最後に思わぬ壁にぶつかります。東京都文京区の役所は戦時中に空襲で焼けたため、父の戸籍謄本が残っていなかったのです。銀行で説明すると、戸籍謄本を消失したという証明書を提出してくださいと。戸籍謄本消失証明書なんて聞いたこともない。区役所に相談に行ったら、案の定そんな証明書はないと言われて、最終的には作成してくれましたけど、その間に何度も交渉、一つの銀行口座を開示してもらうのにどれだけの労力と時間を費やしたことか。それなのに残高がたった700円という口座もありました。もしかしたら探し当てることができなかった口座が他にもあったかもしれません。11年当時は銀行の支店名まで把握していないと、そこに口座があるかどうかを教えてもらえませんでしたから。ちなみに現在はルールが変わって、同じ銀行内であれば本支店すべての口座を検索できる全店照会というサービスを利用できます。それにしても、私にとって相続の手続きは地獄の作業でした。もう二度とやりたくないですよ。父の言葉通り、預貯金はたくさんあり、全部で数千万円。父の所有していたマンションと駐車場の評価額の算定や書類作成は税理士にお願いし、結果父の財産は総額約1億円に上りました。法定相続人は私と弟の2人でしたから、当時の法律では基礎控除は7000万円、超過分の相続税を納め、ようやく全ての手続きを終えたわけです。父の生前から対策をしていれば、おそらく相続税を払わずに済んだと思います。父を引き取ってからの11年間にかかった費用は、介護した妻の人件費も合わせると5000万円ぐらいでしょうか。ただそれを証明するものは何もなく、はっきりした数字は出せません。父には十分な貯金があったのだから、介護費用を父が支払っていれば、その分相続財産が減り、基礎控除内に収まったはずです。私の反省をもとに皆さんにお伝えしたいのは、大原則として、親にかかる生活費や介護費は親の貯金や年金から払ってもらうべきだということ。自分が立て替えた場合は記録しておき清算する。うちの親はそんなにお金を持っていないから関係ないと思うかもしれませんが、2015年に相続税の基礎控除が4割引き下げられ、課税対象が大きく広がりました。相続人が2人の例で言うと、以前は7000万円だった基礎控除が4200万円に。持ち家で老後資金を2000万円ぐらい準備している人なら超えてしまう金額です。もう一つ、相続で地獄を見るのが遺産分割。うちの場合、法律上は私と弟で2分の1ずつです。弟はそれでいいと言ってきました。でも私と妻、そして息子たちは父の世話をしたし、お金も使った、それで折半はおかしいよねと私は反論。弟も私の言い分を分かっているのですが、いいじゃん、兄貴は稼いでいるんだからと笑。父を介護した妻も釈然としない様子ではありましたが、もともとお金には興味がない人なので報酬を要求しなかったし、弟と私はもともと仲が良く揉めたくなかったので折半で合意しました。ただしこれは森永家の場合です。遺産分割をめぐって親族が争うケースは少なくありません。介護をした証拠を残すためにも、介護にかかった諸経費や介護の行動記録をノートなどに記し、領収書を貼っておくことをお勧めします。なお、2018年に法律が改正され、19年7月以降開始の相続からは、私の妻のように義理の親を介護した場合、特別の寄与が認められて法定相続人にお金を請求できるようになりました。幸いうちの父は
プラスの財産でしたが、借金が残されていたら本当の意味で地獄を見ることになったでしょう。その場合は相続放棄という選択肢があります。実は私も相続放棄の経験が、佐賀県にある父方の本家の相続権が私にもあったのですが、権利を放棄したのです。埼玉と佐賀を往復するだけで交通費が10万円近くかかり、家を相続したら固定資産税など維持費も発生する。自分が住むつもりがない家を持っていても得にならないというのが私の持論です。ですから父のマンションも弟に譲りました。転勤族の弟はいずれ東京に戻ったら住むつもりだったものの、結局東京への転勤はかなわず、仕方なく5年後に売却することに。その間の固定資産税は丸々損失となりました。父の死から相続までの日々で痛感したのは、とにかく現金がいるということ。亡くなるとすぐに通夜、葬儀のお金を用意しなければならない。さらに相続税も原則キャッシュです。期日までに支払わないと2ヶ月までは年利 7.3%、 それ以降は 14.6% というサラ金並みの利息がつく。遺産の多くが不動産というケースではすぐ売って利益を得ることは難しく、現金がないと相続税を払うためにローンを組むしかない。すぐに引き出せるお金の準備は必要です。金融資産リストのデータを保存して、今は私自身が子供たちに迷惑をかけないように就活の準備を始めています。父の相続で私が一番困ったのは財産の在りかが不明だったことだから、どこの金融機関にいくらあるのかが一目でわかるように財産リストを作りました。今はまだ彼らに見せていませんが、パソコンで打ち込んで妻と共有し、データをメモリーカードに保存しています。あとは資産の中の不動産の比率を高めないように気をつけてなんて偉そうなことを言っていますが、実は私にはマイナスの財産があるんです。ご存知かもしれませんが、私は自他ともに認めるオタク。幼い頃から集めに集めたミニカー、お菓子のおまけ、コーラの空き缶などのコレクションは12万点を超えます。それらを展示するための B 宝館という施設博物館を資材を投じて所沢に建設したのです。40代から50代にかけて私はテレビ番組のレギュラーに、新聞や雑誌の連載、大学の教授職も務め、1日20時間ぐらい働いていた。忙しすぎてお金を使う暇がなく、預金が増えていきました。総工費1億8000万円をキャッシュで払い、借金はありません。 B 宝館でしか見られないお宝も多く、世界遺産クラスのコレクションだと自負していますが、鑑定士によるとコレクションの経済的な価値はなく、相続税の心配はないそう。それどころか来館者が少ないので採算的には大赤字。固定資産税や光熱費、スタッフの人件費などコストがかかり、年間数百万円のマイナスです。私が働いているうちは収入で補填できるけれど、収入が途絶えると困る。そこで数年前に太陽光発電の設備を作り、売電の利益で固定資産税ぐらいは払える仕組みを作りました。できれば私の死後も引き継いでほしいので、同じオタク気質の次男に説得を試みているところです。もう一つの私の生きがいが農業。自分と家族が食べる分の食料は自給自足したいと思い、3年前から無農薬で野菜を作っているのですが、楽しくてね、ようやく芽が出たのに虫や鳥に食べられるし、ハプニングがしょっちゅう起こるので知恵を絞って工夫するんです。そういうのを考えるのが面白い。手をかけて育てた野菜は美味しいですしね。大地の味がします。私は50代の頃、睡眠不足と暴飲暴食の生活がたたって重い糖尿病と診断され、余命6ヶ月と宣告されました。それでテレビ番組の企画でダイエットに挑戦。医師の指導のもと糖質制限と筋トレに取り組み、体重を20キロ落とすことができ、体調も改善しました。農作業ってかなりの運動量。草むしりは屈伸運動だし、クワで土を掘り起こすと
背筋が鍛えられます。おかげでその後も健康をキープできています。余命宣告された時は自分でも死ぬのかなと思ったけれど、今は全く死ぬ気がしない。わら、それに所沢で畑を耕して暮らしていると、畑仲間と野菜の物々交換をして、食材を買う必要がなくお金がかからないのです。数年前に老後2000万円問題が物議を醸したけれど、あれは都会の人の発想ですよ。田舎にいたら少ない年金でも暮らせます。コロナのような災害が起きて物資の供給が途絶えたりすると、都会の人は不安になる。でも私はいざという時は畑で芋を掘って食いつなげばいいと思っています。その安心感は大きいですよ。人生の仕上げの時期をどこでどう暮らすかというのを考えるのも就活の一つだと思います。私の場合、大学の教員はおそらく73歳まで続けるでしょう。そしてもし将来要介護になったら、近所のホームに入るつもり。夫婦2人が10年以上ホームで暮らせる貯金はあるので、子供たちに相続で迷惑をかけることはなさそうです。こうして人生の姉妹支度が整ってしまえば、 B 法館の運営と農作業という好きなことにも打ち込め、今は毎日が楽しくて仕方ありません。長くなってしまいましたが、以上が森永さんが語る地獄の経験でした。このような肝が冷える経験を数々と乗り越えているため、がんに対する心構えも違うのでしょうか。真相は分かりませんが、心の支えになっている決定的な要因として一つ言えるのは、闘病を支えてくれる妻がそばにいてくれることでしょう。最後に奥さんとのエピソードについて触れ、この動画を終えたいと思います。森永卓郎さんが結婚したのは1983年頃、26歳の時だと言います。妻は2歳年下のひろこさん。妻が僕のプロポーズを受けてくれた最大の理由は怒らないから。確かに僕は感情的になることがめったにない、なんでそういう性格なんですよ、と結婚できた理由を語っています。専売公社現 JT で出会い、妻はここの実業団のバレーボール選手で、社内結婚のようです。森永卓郎さんの子供は2人、子供は2人とも息子です。長男の森永康平さんは1985年2月に誕生、2007年に明治大学政治経済学部卒業後、 SBI ホールディングスに入社、 SBI アセットマネジメントで日本の株式のアナリストを務めていました。2012年からは親子でメディアに登場しているようです。また次男は1988年頃に誕生しているようですよ。いかがでしたでしょうか。今回は森永さんのがんの進行度や地獄の経験についてまとめました。数々の苦難を乗り越えてきた森永さん、きっとがんも乗り越えてくれることでしょう。回復を祈ります。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録、高評価もぜひお願いいたします。それではまた。